豚骨ラーメン、九州の博多ラーメンと、まあ、一緒にされてしまうことがあるんですが、全然食べると違うものでして、熊本の方がちょっと麺が博多ラーメンと比べて若干太い麺になったりして、非常にスープと絡んで美味しい、お腹がいっぱいになるスープです。今も熊本です。くまモンの窓だからね、お会計。